ジフの兵団管理者、裏の顔は人身売買のトラフィッカー。依頼はこの男の抹殺だ。ターゲットは現在護衛と共にサバンナを逃亡中だが、そのルートは不明だ。手がかりはリハリソン落後の PF から発信された暗号無線。内容はターゲットの護衛計画のようだが、解読には暗号鍵情報が必要となる。この暗号鍵情報はディダリソン落跡の通信施設にあるはずだ。端末でターゲットの用紙とディダリソン落跡の位置を確認してくれ。まずは移動ルートを特定するのがいいだろう。最大の猛禽だ。ジャッカルを襲い捕食することもあるらしいが。まあ、あんたの敵ではないだろう。村落跡に到着したら、敵 PF の暗号無線はそこから発信されていた。どこかに通信機があるはずだ。そこに暗号鍵の情報があるかもしれん。アンテナを探すんだ。ボス、さっき回収したのはターゲットにさらわれた民間人だった。彼によればターゲットのトラフィッカーは人権 NGO と接触しようとしているらしい。人身売買の顧客リストを渡す代わりに身柄を保護してもらうつもりだ。だが引っかかる。なぜ NGO を頼る？他人に泣きついた理由は何だ？
喋るんだ。仲間はどこだ。情報によればターゲットの目的地は木島野営地、移動ルートも判明した。マップでターゲットの移動ルートを確認し探し出してくれ。木島野営地の陣地に入られたら排除は難しくなる。サバンナ移動中に仕留めてくれ。
回収しろ。ターゲット排除してくれ。方法は任せる。回収しろ。